さんこんばんは。中学生のドーチャーネのドーチェです。今回はクリスマスケーキを作っていきます。今年はちょっと受験があって勉強とかに時間を回さないといけないので、市販のスポンジケーキを使っています。やっぱり市販の方がふわふわですね。この市販のケーキを取り出して、なんとろうそく付きでした。なんかおまけ感があって嬉しいですね。今回は使わないですけど。で、周りの皮を剥いで、この皮についたのって食べたくなりますよね。で、ケーキはまだ使わないのでお皿に置いておきます。で、いちご買ってきました。ちょっと高かったですね。で、いちごは上に乗せる用の綺麗な形の綺麗なイチゴを、まあ、何個か取り除いておきます。まあ、全体的に綺麗なのが多かったんですけど、今回はこの選別したのを使っていきます。で、残りのイチゴはヘタを取っていきます。そして中に入れるので薄切りにしていきます。ジューシーでめちゃくちゃ美味しそうですね。いちご狩りとか好きなのでまた行きたいです。で、小皿などに移しておきます。生クリームは 400cc 使っていきます。泡立てていくのでボウルに移していきます。で、このホイップクリームたちに絞り袋がついてたんですよ。で、そういう生クリームっていいですよね。思わず買いたくなっちゃいます。で、どっちも入れたらグラニュー糖大さじ3を加えます。砂糖は多めに入れた方が泡立つのが早いんですけど、その分ちょっと重くなっちゃうので、まあ量は調整して入れてみてください。で、しっかり角が立つまで泡立てていきます。泡立てられたらナッペしていきます。クリームを、まあ、軽くのせて平らにしていきます。まだ慣れてないので手つきがちょっとあれですけど。そしていちごを挟んでいきます。いちごの置き方はまあ適当で大丈夫なんですけど、こう均等になるように引いてください。そしてさらに上から生クリームをのせていきます。で、また薄く均等に塗っていきます。こんな感じです。そしたらさらにケーキを上に乗せて、またクリームを乗せていきます。まずは全体的に軽く塗ってから、さらにしっかり塗っていくやり方がやりやすいと思います。やっぱりナッペは難しいですね。もう何回も撫でつけちゃってボソボソになっちゃいます。でも、こう一心になってやってる時はすごく楽しいです。側面もだいたい塗って、絞り袋にクリームを移します。これは先ほどの生クリームついてた分の絞り袋です。綺麗にナッペすることができたらデコレーションしていきます。今回はこんな感じで周りに一回生クリームを絞ってから、まあ、イチゴとかを乗せたりしようかなと思って、そんな感じでやってます。生クリームを絞ったらイチゴを均等に乗せていきます。イチゴの色が鮮やかでやっぱりケーキが映えますね。で、こんな感じで並べたらドルチェ家特製のミントを乗せていきます。やっぱり香りがいいのもありますけど、見た目がさらに華やかになって、ミントとかは やっぱ使った方がいいと思います。でもお店に売ってることってあまりないですよね。そしてこのメリークリスマスと書いてあるこれを刺して、残りのイチゴを飾って、そしたら一晩冷蔵庫で冷ましたのがこちらになります。
それに粉糖をかけていきます。雪みたいになるのがやっぱり綺麗ですね。で、箱に入れてみました。まるでケーキ屋さんから買ってきたショートケーキみたいです。うん、めちゃくちゃいい出来だと思います。あとはカットしていきます。で、お皿に移していこうと思ったんですけど、まあこのシートですね、シートの大きさがちょっと合わずお皿のサイズ間違えましたね。なのでまた変えて、そしたらぴったりでした。上を移していきます。このいちごの葉っぱを、まあ、わざと今回はつけてそのまま乗せたんですけど、そこに粉糖をかけると雪が降ってるみたいでやっぱいいですよね。そしてお皿に乗せたら完成です。完成しました。パチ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 、もうほんと満足がいく出来になりました。それではいただきます。このケーキを切るときに、やっぱり市販のスポンジケーキだからかめちゃくちゃふわっとしていて、そしてお味ももうめちゃくちゃ美味しい。見た目も可愛くてお味も美味しくてもう最高です。で、まあいちご大好きなので最後に食べたいと思います。今までのショートケーキを集めてみました。こちらが2018年のショートケーキになります。そして2019年、クリームめちゃくちゃですね。そして2020年、去年ですね、いちごサンタ塗っててまた可愛いと思います。でもやっぱり今年のが一番うまくできたと思うので、成長を感じられてすごく嬉しいです。うん、いちごも美味しい。ごちそうさまでした。この後家族で食べるんですけど、家族の反応もすごく気になります。めちゃくちゃ美味しかったです。今回もご視聴ありがとうございました。ぜひ作ってみてください。最後まで見ていただきありがとうございます。もしよければこちらの動画も見ていってください。チャンネル登録は私のお腹を押していただけると簡単にできるので、ぜひお願いします。では。